皆さん、こんにちは。エマです。日本語ポッドキャストへようこそ。このポッドキャストでは、日本語を勉強している方のために、日本語や日本文化に関するお話をお届けしています。今日のポッドキャストでお話ししていくのは、リクエストしていただいた武道に関するお話です。皆さん、武道という言葉聞いたことがありますか？武道というのはスポーツとは少し違う面を持っています。なので、今日は武道についてお話ししていくんですけど、2つ例を挙げてお話ししていくので、よかったら楽しみながら聞いていってくれると嬉しいです。皆さんの中に武道を聞いたことがある方、そして武道をしたことがある方はいらっしゃいますか？私は武道をしたことがないので、今日の動画を作るのはすごく調べてきたんですけど、少しでもね、皆さんに楽しんでもらえるようなお話をしていきます。では、早速話していくんですけど、まず武道は、例えば剣道、柔道、弓道、合気道などのことなんですけれども、これはもともと戦うための技術から生まれたものです。昔からあるものなんですね。昔の戦うための技術を活かしてできたもの、それが武道と呼ばれています。でも今の武道はただ相手に勝つことを目的にしているわけじゃなくて、体だけでなく心も鍛えることを大切にしています。例えば相手に礼儀を払ったり、そういった心を成長させることを目的としているんですね。私はね、武道をさっきも言った通り経験したことがないんですけど、武道っていうのは、年齢関係なく始めることができるみたいなので、私もね、体だけじゃなくて心も鍛えたいなと思うので、もしできれば今からでも始めてみたいなと思っています。皆さんもね、今日の動画を見て少しでも興味を持ってくれたら嬉しいです。では、さっきもね、言った通り、武道にはたくさん種類があるんですけれども、今日は、柔道とそして弓道についてお話ししていきます。柔道と弓道です。柔道というのは、オリンピックにもある競技ですね。これは1対1で戦うことを基本としています。そしてですね、これは技の掛け合いによって戦う武道だそうなんですけれども、この技は、投げ技と固め技の2種類に分類できます。投げ技と固め技ですね。投げるのは想像つきますかね？こう、投げるものですね。固めるっていうのは、こう相手を固めて多分点数になるんですけど、ちょっと私はしたことがないので、もしね、興味がある方はぜひ柔道とか調べると、たくさんね、動画が出てくると思います。さっきも言った通り、オリンピックの競技でもあるので、すごくね、人気な武道の一つだと思います。で、これはね、階級っていうものがあるんですけど、これは体重によって決められているそうです。他にも少し歴史について説明するんですけど、まず、柔道というのは1882年に作られたそうです。1882年、今から150年くらい前ですね。かなり前に出来上がったものです。加納治五郎さんという方が作ったそうですね。そして1964年に東京オリンピックで正式な競技になりました。1964年ですね。で、これが、きっかけで多くの国で柔道を学ぶ人が増えたと言われています。皆さんもね、オリンピックを見たことがある方は、きっと柔道も見たことがあると思うんですけど、どうでしょうか？皆さん興味ありますか？私も柔道をすごくしてみたいんですけど、
やっぱり投げられるのとかってちょっと痛そうだなと思うんですね。体が痛そうだなと思って、今まだできてないんですけど、もしね、機会があればちょっと挑戦してみたい武道の一つです。で、次にお話ししていくのが、弓道なんですけど、これは私が一番してみたい競技なんですね。一番してみたい武道です。で、弓道っていうのは日本で一番古い武道と言われているそうなんです。で、この弓っていうのはこういうのですね。こう引っ張って、えいってやるやつを弓って言うんですけど、弓、昔、日本でも旧石器時代という時、本当にかなり前、約2万年前らしいんですけど、この時から使われていたそうなんですね。動物を狩るため、狩猟のために使われていたのが弓と言われています。これが、その動物を狩るための道具として、まず発明されたんですね。ここでちょっと、違う話になるんですけど、皆さんゲームは好きですか？日本のゲーム。モンハンというモンスターハンターというゲーム知ってますかね？私はモンハンが本当に大好きで、よくね、してるんですけど、モンハンでも弓という武器があります。弓。こうやってね、弓でモンスターを倒すんですけど、多分モンハンを、その、したことがある方はすごく想像がつきやすいと思います。ちょっと話が逸れちゃったんですけど、まあね、こんな感じで動物を狩るための道具として弓は発明されました。皆さん、2万年前って想像つきますかね？ 2 万年前。全く想像がつきません。私は今22歳なので、20年前の記憶でさえ、2歳なのでね、曖昧なんですね。なので、2万年前の記憶だなん記憶というか、2万年前がどんな世界だったのかっていうのは想像がつきません。なので、こんな時から弓道があったっていうのは本当に驚きですよね。でですね、この後は戦いのために弓が使われるようになったんですね。柔道と同じように戦いのために使われるようになりました。ですが、1543年にポルトガルから日本に鉄砲が伝わってきました。鉄砲です。バンバンと撃つものですね。鉄砲が伝わってきたのがきっかけで、弓っていうのはあまり使われなくなりました。でもこれがね、なんでかというと、その鉄砲の方が正確に遠くまで撃つことができたので、これがきっかけに弓が使われなくなってきたんですね。ですがですね、この後の江戸時代というのは戦争が少なかったと言われているんですけど、この時代には競技用の道具として使用されてきました。競技用なので今のような弓道のような感じで、スポーツの一種として使われるようになってきたそうなんですね。で、これも、何のためかというと、やっぱり心を鍛えるためです。心を鍛えるため。柔道もそうだったんですけど、武道に共通しているのは心を鍛えることです。自分自身の中身を鍛えることを大切にしています。でですね、こういう形で弓道という形に変わっていきました。ちなみに弓道の大きな、特徴の一つなんですけれども、弓道というのは敵がいません。敵は動かない的なんですね。動かない的。なので、それが敵です。で、自分自身と向き合うこと、自分自身と戦うことですね。それが弓道の大きな特徴です。では皆さん、今、柔道と弓道についてお話ししたんですけど、いかがでしたでしょうか？皆さんのね、一番気になる武道は何ですかね？相撲だったり、あと、他にも剣道、剣ですね。両手で、
ポンと、私ちょっとあんまりわからないんですけれども、いろいろ本当にあるんですね。ぶどうがある中で、皆さんが一番気になるぶどうは何でしょうか？私はさっきも言った通り、弓道が本当にしてみたいんですね。弓道。私は割と、誰かと戦うっていうことよりも、自分自身と戦うこと。例えば、自分自身の水泳のタイム。私は水泳をしていたんですけど、自分自身の泳ぐタイムと戦うとか、そういったことが本当に好きだったので、動かない的をね、狙って自分自身と向き合いながら、心を鍛えることっていうのは、すごく私に向いてるかなって思います。なので私は弓道がしてみたいなと思っています。皆さんもね、何か気になる武道があったら、ぜひぜひコメント欄で教えてください。そしてね、皆さんも機会があれば、ぜひね、一度経験してみてほしいなと思います。さっきも言った通り、武道っていうのは体を鍛えることだけじゃなくて、心も鍛えることができます。なので、もっとね、より良い自分になるために、すごくいいことの一つかなというふうにも思うので、はい、皆さんもぜひぜひ、いろんなね、スポーツだったり、武道を楽しんでいってくれると嬉しいです。では、今日もここまで見てくれて、本当にありがとうございました。今日の動画もリクエストしていただいたものなんですけど、リクエストしてくれたものは順番にお作りしているので、よかったら他にもね、どんどんコメント欄でリクエストしてくれると嬉しいです。では、今日はこんな感じで武道についてお話ししました。いかがでしたでしょうか？またね、よかったら、高評価とコメントとチャンネル登録もよろしくお願いいたします。では、本当にありがとうございました。また次回のポッドキャストでお会いしましょう。じゃあね。